きっとヒロインなら綺麗で王子様にちやほやされるんでしょ。今女の私もお姫様になれたらなんてね。イエイバイト探し採用ないしやけになって飛び込む場違いすぎる世界。走りばかり雑用係最悪なやつらのマネージャー主婦にケースバレたら最後妬まれるのやだし生きるためだしきっとヒロインなら綺麗で王子様にちやほやされるんでしょ。今女の私もお姫様になれたらなんてね。私をプロデュースして髪も服も全部可愛くしていつか出会う王子様どこで何をしてるの神様待ってますから気長にある日出会う運命の人真摯な振る舞いにドキドキしちゃったんだ。名前なんて聞けるはずないまた会いたいなんて願ってるだけでした時間が止まるまた会えたねと君やっぱり恋だきっと少女漫画じゃ両思いベタでいいじゃんむしろベタがいいじゃんモブ女の私もヒロインなる気ありますなんてね。すぐにくっついちゃえばいい悲劇いらないいいねシェイクスピアやっと会えた王子様まずは名前を知ることだよね。ヒロインらしく自然にバレちゃった最悪なやつらにこれじゃダメだ100振られるってどうすればいいの。気持ちなら負けないなんでみんな同じこと思っててそこからの勇気と推しが大事なんです聞いてる。ヒロインなら綺麗で王子様にちやほやされるんでしょ。今女の私もお姫様になれるのなんてね。自信ちょっとついたよ当たって砕けたらバカにして笑ってよお願い言ってきますね告白よしヒロイン